マガジン2018でミスヤングマガジンを受賞した18歳の女優、寺本リオのファースト写真集、キュリオシティ、3月25日発売、講談社が発売後もその勢いが止まらず2度目の重版が決定。写真集内カットが追加で公開された写真。寺本リオのファースト写真集、キュリオシティから新たに解禁されたショット。寺本はミスマガジン2018でミスヤングマガジンを受賞し、150センチの小柄な身長ながら、その身長からは想像がつかないボディでグラビア界を席巻している。2月22日に写真集の撮り下ろしカットが初公開されて以降、予約数がさらに急増、その勢いが止まらず3月17日に発売前重版が決定となった。そして3月25日に発売日を迎えるやネット書店は軒並み在庫切れになり、また500冊ほど用意したサイン本も各書店であっという間に完売するほどの人気を見せた。また、購入した読者からの、全ページ可愛い、読むと元気になる、などの SNS での評判や、Amazon での高評価レビューがさらなる話題を呼び、様々なランキングで上位にランクイン。その勢いは止まることがなく2度目の重版が決定した。写真集の見どころは何といってもワールドクラスのパワフルボディ。大好きなラーメンを食べてお腹を満たすことで間食を減らす本人独自のダイエットが功を奏したのか、健康的で圧巻の曲線美を披露している。また愛嬌たっぷりの笑顔に加えて、ハッとするような大人な表情もたくさん見せており、女優を志す彼女の表現力のポテンシャルも感じることのできる一冊だ。